っしゃ。ああ、やば。オッケー。なんか想像出とるやん。次絶対止める。なんか想像出とるやん。次絶対止める。一応お母さんにお父さんに電話したらやばいかどうかを今確認しております。電話して声出したらやばいかっていうの。ごめんなさい。くしゃみです。クリクに。人間はね。スペースだけ掴んでるよ。おそらく。他何かあるかわかりませんけど。でこういうリフトなんでしょうね。スキーでもよくある。スキーでもよくあるね。お、あ、これ乗るんじゃない？これでどっかに。あ、乗った。掴んで。これ3つのうちのどれかが本当なのかもしれませんね。これどこに行くんだろうね。戻ってきちゃった。あー、これは死体がもてあそばれてる状態になってますけど。あ、もうくしゃみ調子いいね。未来をつかめ。よし。さあ、ここからソリの、まあどれを取るかですね。多分一番奥でしてるよ、次じゃん。おう。やっぱ雪山ですか、寒いですからね、くしゃみ出ちゃいます。もう一回くしゃみしだしたら止まらんもん。止まらないですね。さあ、次どれにする？次どれにするんだ。ちょっと行ってみようか、奥まで。なるほどね。なんか家みたいな。これ多分上に開くんだよ。ここで打ち止めなのか。なるほどなるほど。まだ進むと。待って、乗り換えなきゃいけない感じ。いや、わかんないよ。これどこに進むのか、人生行ってみないとわかんないことがわかりませんからね。せっかくだから。そうですね。高所恐怖症だからリフトとか嫌いで乗れないの。こういうこれもしかしてさっきのところに戻ったりしない？一周してね。一周しそう。一周する可能性ありますね。やっぱね。今くしゃみが先に先行して遅れてくるよみたいになってましたよ、くしゃみが。一回カット挟んで噛んでもいいですけど。ちょっとこれね、ほら。ゴール
やばいやばい。気を取り直してやってきます。無理でしょ。もうちょっといい方法があればいいんですけど。じゃあもう一回いきます。ダメだ。わかりました。できない。もうちょっといつもより多くなった。ごめんなさい。ああ、ちょっといつもより多くなった。ごめんなさい。ああ、ちょっといつもより多く。昨日のショールームは公演前にやりました。こんにちは。